おお、湿気ブツッといっちゃいましたね。うるさかったですかね。これ申し訳ない。どうもこんばんは。2024年6月29日9時49分を回りました。皆様いかがお過ごしでしょうか。私 YSSSS こと最近イースとか呼ばれているものなんですけど、エルデンリングシャドウオブジエルドツリー、もしかしたら今日でおしまいなんじゃないかなという気持ちで始めさせていただきました。いやー、昨日はですね、もう非常に大変な思いをして、このおそらくラスボスっぽいここの手前のミケラ陣営とでも言いましょうかね、レダを筆頭とした NPC 軍団に、ボコボコのボコにされてしまいまして、ほんでまあくたびれちゃってね、一旦ここのボスの戦闘を一旦見送って今日にさせていただきましたが、まあ今日から本番、本格的にね一目に行こうかなと思っておるところです。今日もライブではございますが、アーカイブに残すようなつもりで一人でもベラベラと喋っていきますので、どうぞお時間よろしかったらば見ていってちょうだい。いやー、なんかもういろいろありますけど、まあ細かな準備できることもございませんし、もう慣れていくしかないんじゃないかなってとにかく思っておりますね。あー、そっか、ちょっと PC の方の音量をね、僕の方がちっちゃくしてたんでちょっと大きくしてと。よし、行こうか。いやーね、もうだいぶリフレッシュできました。昨日は早めにやめたおかげでね、リンチの後遺症みたいな肉体的精神的後遺症を抜けてまいりましたんで、やってまいろうと思います。頑張るぜ。果たして勝ち目はあるのか。こんな怪物もう避けれなかった。痛い。ワンターンキル。あ、そっか、サポーレメント食うじゃね、飲むの忘れてた。飲みます。ああ、うん、ああ、うん、ああ、今日はねこの最後の戦いっぽい状況のためにね、いやー、王将を、餃子の王将で、王将セット、ラーメン、チャーハン、餃子を食って、エネルギーもね、補填してきたので、装填してきたので、充填してきたので、いい戦いができるんじゃないかな。効いてきますよ、今から、エネルギーがね。雷撃斬ガード。昨日ちょっとやった感じ、なんだかんだガードはさせてくれるし、結構、動きをね、見せてくれる技も多いので、まあでもまだ見慣れてないですねこの通り。あ、まずいなこれ。生きてる。ちょっと広いとこ行こっか。ダッダーンさん、おーおお、逆に寄せられちゃったよこれ。受けるとまずいんだよな。痛い。1、2、3。わあ、これまだダメだ。寄せられて通常斬り2連。雷撃斬は間に合わない。あー、これは返せ。 Oh my goodness。はあ、避けなければね。まずは避けなければね。攻撃を忘れなきゃね。もうとにかく避けて、攻撃なんてできたらやるみたいな。もう避けまくろう。ちょっともっとね集中しますわ。避けなければ勝てないから。あら、ずいぶんと遅かったね。避ける。ああ、なるほどね。ここで競り上がると。よっ、あ、これは雷撃斬痛いです。
暴れる。ああ、これ返していいんだ。避ける、避ける、避ける。ああ、まだ見慣れないな。回復したいな。開いた。避ける、避ける、避ける、避けれない。ああ、これまた違う。これがね、まだはっきり分かんない。避けれるのか、あれ。避けれてたける。ああ、返していいんだ。1234、競り上げ、大激残、返す。あ、返せる。引き寄せられて広範囲攻撃、痛い。避ける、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 競り上げ、大激残。あら、なかなかいいね。避ける、避ける、避ける、競り上げ。うわー、ダメだ。広い。引き寄せられて、これどうする。避ける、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 競り上げ、範囲広。あ、お、結構 いけたっちゃいけたわ。ここで今日1日目、あ、違う、1回目なんで見るとしますか。探し回っていたミキラハンが現れる。寡黙だね、ラダーン氏は。ロード・ブラザー、帰ってきてるよ。僕のことボコボコに叩いてね。コーラを入れます。よいしょ。どうも、旧律の王です。道譲れってさ、悪いけどできないんだな、それは。どんな世界作りたいか興味あるけど、こっちもね、ゲームだからやんなきゃいけないんだよね。あー、なんかやばそう。範囲広いよね。マジでどうすんの。めちゃくちゃですよ。ここで回復できてなかったらもう回復するの不可能みたいな暴れっぷりでしたね。最初が短いのがちょっと救いですね。これで最初が長かったらもう最初の状態から抜けきれないもん、感覚がね。大激残回避、避ける、避けて、避ける、刺して、競り上げ、大激残、入る。避けられない、避けられない、避けられないよ。避けられたよ。回復していいかい。ありがとうね。飛んでくる。これよくわかんねえな、本当に。あ、いける。これもよくわかんないな。どうやるの正解なの。避ける、避ける、避ける、刺さり、避けれず、回復、引き寄せられて、またそれ、これどうすんだってさ。避ける、避ける、早いね。回復しますね。お、来ました、ポモヤさん。やっておりますよ。あ、やばい、それはまずい。おー、間に合った、ガード。あ、返せる。避ける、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 避けて、避けるの、雷撃弾。
ちゃんと入る。ガード間に合う。避ける。避ける。避ける、避ける。避ける。避けて。雷撃さん。悪くないっすね。避ける。避けれない。あー、まずい。タイミング最悪。あー。やってございますよ。最後の戦いって。ナイスガードでした。避ける避けれない。避ける避けれない。避ける。あ、返せる。ちょっと返す。避ける。避ける避ける。お、突き刺して。雷撃斬。避ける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 避けて。返せるか。雷撃斬。回復します。痛いです。回復します。彼の少々たる獅子斬りはあんまり出してこない。今で1回だけど。1、2、3、4、雷撃斬はいいんですけど、こっからなんですよ。ここほんと短めで助かります。半分以下でこれとかやったらもうね、最初の空気から逃れられないんですよね。ここがメインでしょうから、この後半が。ここを学ばねば勝てまいと。でもこれがね、もうよくわかんないですよ。ガードしちゃおうかな。ガードいいかも。めちゃくちゃ。抱きしめられちゃった。あ、やばい、なんか魅了されたかもしんない。でも死んじゃうよ、このままだと。それどころじゃなかったです。そんな、なんか魅了がどういう状態かよくわかんないんですけど、おそらく今魅了されたんだと思います。ミケラにそういう能力あるらしいので。もうでも処刑も同然でしたね、もう。あれやられた後に何かやったらもう殺せるみたいな、そんな状態だった。おい、雷撃さん。最初ピョンピョンジャンプしてたっけ。そうでしたっけ。あれでどうにかなるの。はいはい、もう覚えてないですね、昨日のこと。雷撃さんが入ったらやばい。回復したいのかい。大爆発、ジャンプしてみますかね、次。超全敗員っぽかったけど、ジャンプで避けれたらちょっと面白いですよね。やってみよう。ビヨーン。避けて、雷撃座。避ける。避ける。せり上げ。なんか避けれない。気が早いか。お、いいね、獅子斬り返したいけどダメージが。バンバン。避けて避けて、あ、早いな。返せる、ちょっとだけ。うわー、走ってみよう。これよくわかんないですよね。走って避けれる時とそうでない時があって、今は避けれなかった。一体どういうことなのでしょうか。まだ分かっていないことがよく分かんないですね。避けれることもあるんですけど、はっきりと分かんないですよね。あ、すげえ。まずは雷撃斬。避ける。突き刺し、釣り上げ、雷撃斬。避けれないからガードでよし。多分飛んでくる。で当たるよね。どういうこっちゃね。これもですね。おっ、サリマネキ、最後の戦い再開しました。こっからが本番。避ける避ける避
避ける。うわあ、んまやんない。あんまやんない電撃。あんまやんない電撃にまんまとやられた。ちょっとね、範囲が恐ろしい技ばっかなんですよね。まあ避けれない分、そこまでなんかえげつなくないっちゃえげつなくないんですけど、それでもきついっすよね。魔法カットを上げる、もうそれがいいかもしれないですね。全体攻撃は常に魔法なんで、なんかもう魔法が痛くなけりゃいいんじゃねみたいな、耐えられればいいんじゃねみたいな。うわやばい、まあね、あんまやんないやつやめて。反応できない。せり上げるやつや。1、2、突き刺し、せり上げ、あー全然ダメ、早いんだ。回復の時間くださーい。振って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 、終わる、まだ振る。オッケー、ここちょっと返す、飛んでく。でで、お、これはいい。大激残、早いな。避ける、あっ、でっかい振る、回復、避ける、おー、ちょっと待つ。あ、いいね、競り上げだ。避ける、避ける、避ける、競り上げ、避けて、雷撃残、悪くない、悪くないよ。獅子斬りからの雷撃残、当たらない、運が良かった。回復流れが良ければどうにかなるようになった。やっぱリフレッシュすると違うわ。避ける、当たる、あ、意味わかんないやつや。ジャンプ、あんま関係なく。避ける、あ、てっか やらない、回復、刺す、ヒガボー、避ける、避ける、避ける、競り上げ始める。これちょっと遠いからダッシュ級。ナイスガード。あ、またわけわかんないやつや。どうするのが、あ、いけたいけた。なんだ、何が違う。あ、あ、おー、ありがとう、それはありがたい。大撃で、こっからっすよ。こっからの方がよっぽど意味わかんないっすよ。ちょっとこれ逃げる。じゃあジャンプしてみるか。あー、でも全然反応できない、全然わからん。回復、あ、何やってる。うおー、あー、やべ、抱きしめられちゃった。あー、あー、優しい率最高。うるせえ。とりあえず微量を解きました。そういうアイテムがあったんで、長い旅で手に入れたんで。いける、ファイヤー、回復させてください。おお、なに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 、おお、おお、痛い、ああ、避ける、避ける、避ける、これは競り上げ、あー、うぜえ。ミケラの援護がうざすぎる。え、ちょ、え、どうしろともガードしますね、意味わかんないから。おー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 、何回来んねん。ああ、ありがとうございます。愛が、愛が、あ、でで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 、おー、わけわからねえ。後半はいい感じにわけわかんないですね。弱るけれども結構いいんですよね。
結構いいっすね。結構いいんですけど、まあ、強いて言うなら出血はほとんど効いてないですよね。出血がやっぱりメインではなくっておまけになったので、まあ、そこはちょっとあれだけど、でも霊気のまま連続攻撃、出血は連続攻撃があればね、まあいいんだけど、さすがにそういうことはできない。せいぜい魔力かどうかだけで。まあ純粋防御力高めなのもすごくいい感じなんだよな。全体的にはすごくいい感じなんだよね。いい感じなんだけどね。それでも最後の方はめちゃくちゃなんだよな。最初の時点で決まってた。はい、ここはもうシングルでやるのをやめようかな。もうノラ呼んじゃおう。もういいっすわ。もういいや。はい、もういいですわ。終わり終わり。もうついに行きますわ。もうええわ。もう十分でしょ。だってもう2時になるもん。もういいっしょ。もういいよ。ついに行きましょう。もうこっからいろいろ準備するのもね、しんどいですよ。はい、もう頑張りました。やれるだけやったんで、もうこれでいいでしょう。もうここはもう敗北を認めましょう。まあそもそもあのね、レベル120縛りの祈祷師っていうのをもうやめてますから。もう何を遠慮することがあるんだと。普通にここはもう殺しに行こう。あれやばい、ここもしかして本当に120とかで来る人いない？やべ、マジで本当にそんなにいないわけ？誰もやらん？マジで言ってる？いるっしょ、少しくらいは。そんな、ほんなバナナ、そうきた。そうきた。今一瞬出たけど、マジ？あー、そう、150以上ばっかなんだ。お、来た来た来た。頼む、来い。うわ、なんかすげえ、もういい盾持ってた。やる気十分の盾持ってる。こいつはやる気ありますよ。そのレベル帯で勝つにはこれぐらいしなきゃみたいな装備してますわ。期待値高え、この装備。あの、態度がムカついたんで。態度がムカついたんで、猫の手も借りたいけど、猫の手も借りたい時に、でさえ、ムカつくやつは蹴ります。こんな時でさえ、受け入れられないね。お前か？お前いいよ。お前はいいよ。一応こっからね、サイン溜まりからたまに来るから、ここの早押し
クイズ的な感じでいきましょう。そう、ちょっと、いや猫は可愛いからまあね、いいけど、人の身でその態度の悪さもね、いくら僕が困っていても相手ぐらい選びますからね。なんかここでめちゃくちゃ死んでる、どうしたもん、みんな嫌になったんかな、まあ、嫌になるわ。来い、すぐ取れるようにここに立ってた方がいい。一瞬出るけどすぐ取られちゃうのは多分サインだまり使ってどこにでも呼んでねってやってる人で、ここじゃなくても他のところにもうすぐ呼ばれちゃうんでしょうね。来い来い、出なければなんかもしかして一人か二人ぐらい NPC が実はサイン出してくれてたりするかも。そんな、あ、そんなことはないみたいな、そんなことはなかった。まあその可能性がある人殺してきちゃったからな。うまいことやれば仲間になるかもしれなかったらしいんですけど、あ、やばい、ダメだ、多分ねやっぱサインだまりの方はすぐ呼ばれちゃうみたい、人気、かなり人気。あるいは一旦ね、こういう時はプロファイリングロードをするといいんですよ。変だなと思ったら、あ、なんかなんてこった、マッチングしてる扱いになってるゲーム終了して一旦戻ってやればよくなることあるんですけど、あ、来い、来た、勝った、ラダーン、ラダーンの格好したやつがいる、ちょうどいいわ。お願いします、 2P カラーみたいな感じで、はいはいはい、いいよ、やる気に満ち溢れてるね、その見た目。へい、よろしくお願いします。紳士だった、この人一人でも十分だろう、知らんけど、僕が死ななきゃいいんですよ結局ね、こういうことになった時は。ゾラダーン、そのレベルでここにいるってことはかなり使えるんだろう。いいね、ガッポリ寄せでやってるね。この1回で行くくらいの意気込みで行こうぜ。やべえなんかあいつも相当苦しそうだななんか楽ってことはないのかな、やっぱ人数分硬くなるとかもまあありますし、もちろんもしかしてそういう感じ、あんまりって感じそれどころかどっちを殴ってんだかよく分かんなくなって流れ弾を食らいやすくなっちゃってる感じですかね、もしかして。ちょっとそういう感じだったら話変わってきますね、せっかく大胆にも人を呼び始めたのに。なんかちょっと嫌な予感しましたね、今の戦い。ちょっと楽になんないんか、もしかして。怖いし、やっぱ比率が新しい DLC と思えないぐらいここに呼べるやつがいね。なんてこった、多分僕がサイン出したら逆に呼ばれますよ、困ってるだろうからみんな。ちょっと試しにやってみますかね。あ、聞こえた、どこ、ちょブワー、ここに出すのやめてください、そこに出したらそうなるでしょう。ちょっとお姉さん、よかった、お姉さんもうちょっと祝福から話した方がいいよ、お姉さん、そこでやったらね、そらね、だいぶ
なるから暴発しやすいから、あと1人、常に2人呼ぶのは無理そうな感じですね。こんにちは、サーバーさんが来たよ。あ、なんかいけるか、2人いけるかも。マジか、2人いけたらちょっと大ルーン使っちゃおうかな。もう使っちゃおうかも。2人呼べたら行くわ。あら、堅実な見た目でいいね。ありがて、礼儀正しい2人を連れて行くわ。あ、人を使ってくれてバフもらえたわ。早い、死ぬほど早い。勝てるかもな。いいよ、こういう結末で全然いい。理解できてっ、おおおおおお、え、どこに、すっげえ野良が頑張ってくれてるけど。出血出してくれてる。いやー、いい感じに分け分かる。わー、まさかここでもやる気？やったねー。第一偶のチャンス、死んでしまい、あ、あ、惜しかったっすね。いや、もうめちゃくちゃ殺す気のあるナダでしたね。あいつ、ラダーンのことを出血とかふんだんに使って確実にやれる方法みたいなものを取ってる感じで、電撃の途中でターゲット変わってましたね。そういうもんなのかもしれないですね。さっきのあまり目立たなかった方、地味な装備だけど死んでなかっただけ多分十分な手だれですよ。
あと一人の方はもう帰ってこないか。別のノラですね。よろしく。挨拶なくとことこ。いいね、寡黙な。こういうタイプがなんだかんだやるんだよってやつかも。怖い。これで終わらせるような気持ちだ。大ルーン使ってない。お恥ずかしいところをお見せしてます。二人もいるのに。フィールドが発生してる。やべえ、味方がターゲット取ってくれたおかげで助かった。何それ。平和。出たー。またやるのね、それ。あ、離れるとちゃんと大丈夫なんだ。もう少しのところで。なんか、これが前提なんじゃないんですかっていう強さですね、ほんとね。もう、人数いてようやくじゃないですか。ほんと。これでええやん。ね、ちょうどいい感じ。まあレベルが低いというのもあるのかもしんないけれど、さっきからお世話になってる人だ。堅実な見た目で痛かったみたいだけど、さすがに体験になってた。辛かったんだな。獅子舞が来た。行ってみよう。
としても出血の魔法を使う気だな。いいね、この隙がある。茨で血出させるぞ。おお、早い、茨強い。茨使いがマジかよ。うわー、やばいわ。茨使いめちゃくちゃ助かるんですけど茨の魔法を使う人めちゃくちゃ助かるんですよね、さっきから。出血、急激な出血や霊気が非常にいいですね、ここは。あー、でもなんかついにいなくなっちゃった。そんなバカな。なんでみんなここで死ぬの？どうしちゃったんでしょうね。もうね、やれることはやってるよな、もう。あ、お疲れ様です。もうこんな時間なんで、はい、ゆっくりお休みください。残りはアーカイブでご覧ください。お疲れ様でした。今日中にクリアしてきます。おやすみなさーい。お、来た。なんか PVP って書いてあったよ。マジか。PVP はいいんだよ。呼んじゃったけどね。一緒に戦ってくれるかな。来た。いなくなる？ああ、PVP メタレベル。120あたりがってこと。頼んだぜ、もう他にいねえから。くっそ大変なとこに呼んでなんか申し訳ねえけど、ちゃんとエビ食ってカニかな。畜さんめちゃくちゃ役に立ってんのかも。やばい、無駄に振っちゃった。マジか、死んじゃったか。ああ、こうなっては意味がない。意味がないよ。
新しくなってんのね今。なるほどなるほどなるほど。仲間の協力もないとあいつの技の変化すら把握できなかったね。なんてこったい。まずいってまずいって。なんだかんだ言って厳しいじゃんか。やっぱりちょっとそりゃ一人でも、え、ちょっと待って、あ、よかった、呼ぶやつ作んねえ、作れねえかと思った。怖え。呼ぶやつはつける、作れたんでいいんだけど、やっぱり数が少ねえんだな。数が少ねえんだ。あー、おー、来た、助けてくれ。あ、いいですね、とんでもない盾とあれだ、草レイピアですね。あ、いいですね、期待値高いよ。助けてくれ、行き詰まってんだ。レッドミーソロってソロで行かしてくれみたいに言ってね。よし、僕もそういう気持ちでやってたんだけどね、ダメだったや。え？最初に死んじゃった。玉もげる、今玉もめぐるさんって言おうとして玉もげるさんって言って、失礼いたしました。玉もげるさんは悪口になっちゃってますね。これ失敬。いやー、これは草ですよ本当に。これ多分入り方気をつけなきゃいけないですね。呼ばれた時部屋主が襲撃されてて範囲攻撃が発生してるから、ワンテンポ遅れて入んないと、あの最初の襲撃の範囲攻撃でそもそも死んじゃうみたいな。てかそれにしたって一撃で死んでましたね。それにしたってあんまり打たれ強さは気にしないビルドなのかもしれないですね。いやー、アクサもう見れてるかい。とんでもないよ。もうついに人の力をね借りることを決めたけど、だとしてもこの感じっすね。僕も死ぬし、ノラも死ぬし、全然簡単になったわけじゃなくて、まあでもようやく現実的にはなった感じ。最後までうまくいけば、僕も死なずノラもうまくやってくれれば、一番最初あたりの組み合わせが一番良かったのに僕が死んじゃいましたね。あれはこちらが悪かったね。申し訳ねえぜ。来た、あ、やべえ、あ、やべえ、二人ともダメだった。そんなこと言わずに、やっぱ他のとこで呼ばれてんだよ。ここじゃなかったとしてもね、やっぱ呼ばれますよ。サインなまりはやっぱ呼ばれるんですよ。誰かいる、助けてぞこの人。ヤギの人。しかし最後は霊気か。全く想像してなかった力だな、これは。でも霊気いいっすよね。霊気めちゃくちゃいい。霊気は本当に安定してる。ただなんか、クロスボウの火が通用しないのがちょっと尺っすね。なんか、複数打たなきゃダメになってるのか。ちょっと、それ気になる。試してみますかね。派手な方で強化してるっけ。ちょっと連動強化してこようかな。いやいや、あんま連動の意味ない。いや、まあこっちは意味あるな。出血連動にしたら結構ありっちゃあり。でも今の打たれ強さのおかげでうまくやってるとこも否めねえんだよ。でもまあなんかせっかくだし、マルチでちょっとだけね、ちょっとだけ、え、ちょっと待って、裸なんだけどこの人。え？そんなはずは、まさかね。あれ、待って、爆発ボルトや。これや。
はい、はい、僕がバカでした。火かと思ってたやつ爆発ボルトでした。裸じゃない。何それ。そういうのがあるの、もしかして、もしかしてそういう風になれるの。裸だったよ、あなた。なれるんだ。契約みたいな感じやん、それ。昔からあった。いいなー。見つけんきれんかった、僕それ。ついに羨ましいわ。結構探し回ったのにな。縦縦、大盾小盾、しかも小盾は投げる方多分投げれる方。面白い、めちゃくちゃ個性的な夫人。ギザ山方面を探索。ギザ山方面って行けんの。行けると思ってなかったよ。まだ行けてないと思ったから、行けたな。それのチームは非常にパワーっていう時にかけても死ぬね。めちゃくちゃ頼りになる夫人だったもんねめちゃくちゃ頼りになるチームだったのにね。そういう時に限ってこれだね。プロフェッショナルを雇った時に限って死ぬか。あーんたくもう。おーい、やばい、本当に少ないね。どっちでどっかな。もうちょ、邪魔ちい、ここで死ぬやつやめて。邪魔、わざとやってんのか、この辺で死ぬの。触れないんだが。まったく、トロール行為をされているのだろうか。おーい、助けてくれよーい。全然来ねえよー。でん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 。気になってきたな。連動のこれで出血無理やり取れたりしない？ちょっと実験的にやってみたいですね。ラダーン結構真の通った動きするから結構いけるんじゃないか。まあ一人の時は無理だけど、マルチの時はいけそうですよね。マルチの時にこの連動をなんかダラダラ構えてる暇はないだろうけど、誰かがターゲット取ってくれてる限りはね、いけなくないかな。全然いないよ。ちマジでチーやめて、ここチーやめて。いや、すごいギザギザの剣使ってる。強そう。僕のやつよりチー出そう。ようやく一人か。あと一人いたら嬉しいが、まあ一人来てくれただけでもありがたいね。挨拶しようとしてくれてる。
ああ、なんか、なるほどなるほど、整えてる整えてる。なんか大急ぎで準備してんだ、あの人。よしよしよし、なんか準備してくれたんで期待しましょう。何か決まってるのかもしれないですね、技が。飛んできてくんないかな。血出る。めちゃくちゃ使えるやん。めっちゃ使えるやん。いった。うわ、どこに連れてっめっちゃ使えるやんけ。めっちゃ使える。あ、いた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 。わあ、抱きしめられる。もうやられちゃってる。そんな、あー、やる気失せる。無理だって。一人になった途端速攻畳まれますよ。しかしこれ連動めっちゃいいなあ。あと呼べなかったか。あと何本あるんだろう、倉庫の中に。あ、478。これは結構ガチ装備でしたわ。これちょっとね、作戦変えれるかも。 FP 重視、ちょっと重視してもいいかもしれないっていう。触れなくなっちゃった。マルチしてる扱いで。おーい、比率を変えさせてくれ。おーい、おーい。マッチング失敗したって出た後、もうオンライン状況ってすぐに治らないんですよね。おーい、不便すぎるぜこのシステム。あ、来た来た来た。もう今せっかく出てんのに。ちょっと大胆だけどこれぐらいは言ってもいい。120レベって書いてあった。あれ？呼べた。珍しい。やったやった。なんかすごい可愛い感じの見た目してたよ。おいでおいで。兵隊さんみたいな感じ。レッドミーソロさんや、120レベル。この人もレッドミーソロさんや。同じ人の違うキャラな。レッドミソロ
助かるぜ。よし、つえー連動なんていい武器なんだ。感動的だな、さすがにこれ。悪いことしすぎだろ何めっちゃ立ち悪いことしあ、そろそろやばい。どこに帰っていいよ。あ、なんか魅了されてるレッドミソロ、あーいいですね。ありがとう、帰れるよこれで。バイバイ。いやー終わった終わった、終わりました。もう連動最高でした。やりましたね。いやー連動ありがとう。あれなんかこれ全部終わったんじゃないの。やったね。いや、ありがとうございます。もうあまりにひどい仕打ちだったので、もうこれでいいっすわ。よかったよかった。楽しめた逆にね。あまりのひどい仕打ちだったからこそ。ありがとうございます、アクさん。でもなんか、あれって感じですね。え？終わっちゃった。ああ、そこか。あなたと共に、ほら、なんかいいですね。思い出に触れると祝福に触れるでは祝福に触れますよね。順番っていうものが、これちょっとでも嫌な予感するんですけど、終わってないってことですよこれ。多分やっぱどっかに飛ばす気だわ。あー怖いよー。そうか、どっかに連れてかれるんだ。お？
何それ、最初からラダーンに行ってたの？優しい世界。光の冠。神として帰還したミケラの頭を飾っていた光の冠、今はもう消えかけている。知力信仰神秘をわずかに高め、ミカリの光の意向も威力も高める。それは叶うことのなかったミケラの聖騎、その優しき断りの始まりの輪だったのだろうか。どういうもんだったか分かんないまま終わっちゃいましたね。ミケラの王ラダーンの追憶、指読みにより、幼き日ミケラはラダーンに王を見た。おお、ちっちゃい頃からラダーンにもうすでに王の素質を見たんですね。虚弱な自分たちにはない脆弱なかな強さを見た。そして優しさも見た。だからミケラは純真に願った、私の王になってほしいと。強く優しい人だと見込んだということですね。一番ええやんみたいな王なるなら一番ええやんと思ったと。あれ、なんか、え、なんすか、終わっちゃいましたけど。え、あ、ていうか別にエンディングとかないんか、よくよく考えたら。強いて言うなら今の思い出がエンディングか。あ、そして例のギザ山が見える。こ、ある意味こっから見えるのがなんか対になってるというのかな、向こうに別の文明が。これクリアでいいですか、とりあえず。な、誰か分かる人いるかなミケラは終わる、ミケラとラダンはまあ終わっちゃったってことですかね。追憶になって二人して、僕の支柱に収まれちゃいましたね。もう吸収しちゃったんで、一部になっちゃったんで終わりですかね。ルーンと追憶になっちゃったらもう終わりですかね。え、終わりかな。とりあえずノラの力も借りて、あ、シナリオはここまで。 ありがとうございます。玉もめぐるし、ありがとうございます。そうっすね、あとまだ行けてない場所がまだあったことが悔しい限りですけど、でもまあ行けなかったところをね含め、この配信で行った旅の物語としましょう。とりあえずミケラを打ち破った、ミケラはなんか優しい断りを持ってなんか世界をまた作ろうと頑張ったらしいですが、どういうものなのかは結局わからないままですね。それ一体どういうものだったのか。まあでも今手に入れたものがこれ装備かな、なんかその修復ルーンみたいな感じで、もし持ってけるんだったらエンディングが追加されてるかもですけど。あ、そんなことはなかったね。いやー、よかったっす。とりあえず放送でねやる分はこんなもんでいいかなと。いやー、よかったよかった。最後はねクソむずくてひどい目にあった気するけど、ノラとやったら楽しいっすね。もうマルチでやったら程よい感じで、まあでも結局120レベルでここに来たことと、ね、普通の幽霊を召喚したりとかね、霊を召喚しなかったこととか、まあいろいろこちら側にも問題がございますし、まあ当然のことかなと。しかもさらにギザ山に行ける場所があったんだったら、多分そこの方にもね過激があったんじゃないでしょうか。それを見逃したのもでかいかもしれないですね。それがあればもうちょっと、あと多分今17ってことは、まあもしかしたら20ぐらいは手に入って、このたった17から20の間だけで全然違うかもしれないんですよね。ラダーの攻撃とかこちらの攻撃力がね、そういうこともありますんで、まあまあある意味いろいろ妥当だったのかもしれないですね。まあ頼ったら楽しく遊べたんでよかったっすわ。最終的には楽しく遊べた。一人で地獄を味わうべきではなかった。危なかった
しかしいい場所っすね、ここはね。いやー、終わった終わった。じゃあ DLC はね、まあこんなもんにするとしてですね、まあなんかね、放送中にも言ってたんですけど、他にもいろいろなんかやってみようかなっていう気持ちもあったり、でもこういう風にあの DLC やってるこの何 ?8 日間、8日ってなんて言うんでしたっけ9が9日で8日、たまにそういうの忘れ、たまにってか僕多分ね全然そういう風、8日で当たってるから、この8日間、まあこんな調子で配信してたらね、他のことが全く立ち行かないので、まあなんかやるにしてもこんな感じではないと思いますんでなんかやるっていう気持ちになったらね、またなんかいろいろ例のツイッターの方とかでもいろいろ告知しながらねやっていこうと思っております。ていうか、たまもまえぐるさん、お久しぶりっすね。元気にやってますか？あ、初日しかやれてない。いや、たくさんは大丈夫っすよ。このボリューム急いでやったってしょうがないっすよ気にするな。これじっくりいつかね、気が向いたらゆっくりやってください。いやー、めぐるさんもやってたんだね。元気にゲームしてます？ちょっとね、このもう DLC も来ちゃってね、僕は余計に VRC とかに行ってなかったんですけど、まあなんかそっちの方にも戻っていけたらいいっすね。よいしょ。できればね、どこまで行っても VRC 中心でやってるはずなんで。よいしょ。よっこらしちゃった。落ち着いたらじっくりのんびりねやってもらいましょう。いやー、今度からはやるとしたら、まあプレイステーション1とか2とかのちょっとレトロ、もうレトロになっちゃったゲームとか、やりたいゲームたくさんあるんで、まあちょくちょくやっていこうかなと思っております。まあこれほどのボリュームにはならないんで、ドアがいても昔のゲームはまあしかも僕がエルデンリングやっぱちょっと好きなもんで、アホほど寄り道したのもありますからねちょっとそういうのもありますね。変なこだわりから戦闘がね長期化してしまったものも、まあ楽しめましたね。総評としてはもう200点ですよ。エルデンリング100点、 DLC で120点じゃなくて DLC がもうプラス100点ということで、満点のゲームを2本遊んだような感じでした。ラダーンの方もこちらに非があるので、こちらのやり方に問題があるのは間違いないので嫌な思いはしましたが、まあこちらのせいということではい、問題なく100点のゲームだと思いました。NPC にボコられたのも僕のこちらの問題なのではい、もう最高でした。フロムソフトウェアさん素晴らしいです。本当に最高でした。楽しかったです。これからは DLC はやっぱりエルデンリングは僕そう遊んでるんですけど、ドラとかと遊ぶためにデータ作ったりとか、なんかね無限に遊ぶみたいな、たまに気が向いたらノラと遊ぼうみたいな感じで、今後もね DLC やっていくと思うので、いやー、いいゲームになりましたわ。一生遊べるゲームです。すごい DLC ですね。でも僕は全てをまだ見てないんで、まだまだすごいということですよ。いやー、皆さんもねぜひこのアホほど膨大なスケールのDLC、まだやったことがない人がいてやってほしいですね。めちゃおすすめしたいです。ということで、ここまでにしときましょう。時間もこんな感じなんで。では最後まで見てくださった皆様、本当にありがとうございました。アンドアーカイブで見直していただいた方々、ありがとうございました。僕ね、多分アホほど一人でやったところをカットするかもしれないです。もうバカバカしいんで、あれあれカットするのでね、今日見てくれた人の見納めということではい、お疲れ様でした。ありがとうございましたはい、じゃあおやすみなさい。また別のゲームでお会いいたしましょう。エルデンリングシャドウオブジエルドツリーはここまで。お疲れ様でした。おやすみなさーい。